眼科医の平松です。今日は、病室からお届けしているわけですけども、目の構造っていうのをお伝えしようかと思います。目の構造、どういうものか、こう外から見ての目っていうのは黒目があって白目があってっていうのが一般的な表現です。でそこにはよく、医者の世界だと解剖と言われるんですけど、場所があるんです。名前ですね、これ見ていただくと、これ目を大きくした感じのものなんですけど、こんな赤いのこれ筋肉なんですけど、実際筋肉見えないんですけど、こうやって目を大きくします。で、基本的な名前っていうのいくつかあるので覚えておくと、診察を受けた上でも医療従事者の方は普段の中で役立つので、ちょっとお話していきます。まず1個目、角膜というものです。これ何かというと、よく黒目って言われているこうところですね。実際ここ黒くなくてですね、透明なんですね。でなんで黒目って言われるかっていうと、目ってこういう球になっていて透明なところがあると。で奥は何もない光がないところなんですよ。ですから、暗いんで、外から見ると黒く見えてるから、黒目って表現をします。ですから光を入れて反射すると黒じゃなくてオレンジ色に見えますね。オレンジ網膜ってオレンジ色なんで、これだとちょっとオレンジっぽく表記されてますよね。これ実際本当は黒い黒目なわけですね。角膜角膜っていうのは人間の臓器の中で一番移植しやすいというような表現をされますね。角膜移植って聞いたことあるかもしれないです。保険証とかその裏にこう臓器移植とかっていう時に角膜とかそういうのを選ぶこともできます。角膜っていうのは透明であるっていうのが人間の体の中ではちょっと特殊なんですね。あなたの例えば皮膚とか、髪の毛とか、いろんなところって透明じゃないじゃないですか。でも目だけは透明でなければいけないんですね。そうじゃないと物が見えないので。ですから角膜っていうのは透明な臓器、目の臓器の場所であるっていうのをちょっと覚えていただけるといいと思います。角膜ですね。なかなか覚えづらいですね。で、白目のところを結膜って言います。本当は薄いこう薄皮のところが結膜で、奥側を強膜って言うんですけれども、大体普段の日常生活で皆さんが病気だどうだっていう時は、大体は結膜っていうところで話が進むと思いますね。ただ結膜というのの裏に強膜っていうのがあるってことをちょっと覚えておいていただけると。だからよく言う結膜炎っていうのはこの白目のところを炎症を起こすっていうことですね。だから結膜の炎症を結膜炎っていう表現しますね。角膜、結膜で、これでもう表面的なものは大体これで大丈夫です。簡単ですよね。もう一回言います。角膜、結膜、ちょっといくと強膜ってありますけども、で目を開けていくと次の段階に入ってきます。こんな感じですね。目開けて横から見る感じです。角膜のすぐ横、横というか奥ですかね、に水晶体っていう、簡単に言うとレンズですね。レンズがあるんです。こんな感じのレンズですね。水晶体って言います。水晶っていうじゃないですか。占いとか使ったりするやつですね。あれってなんかこうキラキラして透明な感じの、紫だったりいろいろすることもありますけども、透明に近いものですよねっていう感じで、本来は水晶体っていうのは透明、こんな感じの透明なものですね。で、光を通して、修光するって難しく言うと言うんですけど、普段皆さんのイメージとしてあるものとしては虫眼鏡に近いかもしれないですね。虫眼鏡ってこう光集めるじゃないですか。あんな感じで光を集めて、ここにあるレンズで光を集めて奥にキュッて絞って当てるんですね。ブワーッとこう当ててしまうとですね、何見えてるかよく分かんなくなるので、こう集めてみた方が物が見えるので、集める役割をこの水晶体っていうのはしてます。でちなみにその前の角膜でもその役割を多少してるんで、角膜と水晶体っていうので光を集めて、もう天井にしてバチッと見てるっていうような、そんな感じですね。水晶体、で水晶体っていうのの周りがいわゆる茶目って言われる部分ですね。ちょっとこれだとすごい分かりにくいんですけども、茶目があるんですね。よく虹彩っていう言い方をします。虹彩っていうのは虹に彩りって漢字を書きますね。で虹彩っていうのはちょっと皆さん聞き慣れないかもしれないですけども、瞳孔だったら聞き慣れるかもしれないですね。茶目がこう閉じたり開いたりするとこ、そこを瞳孔っていうんですよ。それはその開いたり閉じたりしている部分を言ってるんですけど、その開いたり閉じたりするもの自体は虹彩っていうんですよ。
虹彩がないところが瞳孔なんですよね。まあドーナツの穴みたいなもんで、ドーナツの穴ってあるというのかないというのが難しいじゃないですか。だって穴ってあるのかないのか分かんないので、そんな感じがいわゆる、瞳孔なんですね。だ瞳孔の周りが虹彩って言われる分になってきます。で、そういうふうに虹彩瞳孔が開いたり閉じたりして光を入れたり、閉めたりしてますね。夜になりますと暗くて瞳孔が開く、で光がたくさん入ると、明るいところ眩しいってなって瞳孔が閉じる、で光の量を調節してます。眼科の検査とか手術の時だと瞳孔を開く薬、よく瞳を開くお薬ですって言って目薬さすことがあります。ミドリンとかアトロピンとか、そういうようなお薬ですね。ですからそれが虹彩瞳孔を広げる、まあ、虹彩の状態を変えるんですねっていうお薬になります。でその後のここの空間、一応ここ空間になってるんですけども、本来はゼリー状の物質ですね。小視帯って言います。これだいたい漢字変換すると夜景死んだ人になっちゃうんですんで、だからもし普段よく小視帯っていう言葉を使われる場合は登録しておかないといけないんですけども、ガラス帯って書きます。ガラスって小視って読むんですね。僕も眼科医になるまではそんなことをあんまり意識しなかったんですけど、まあ、ガラスのようにまあ透明なところですっていう、そういうことですね。だから目の奥の手術をするときは絶対このガラス帯、小視帯っていうのを取るので、目の奥の病気、網膜剥離とか黄斑炎行とか、まあそういう感じの病気をするときは小視帯手術っていうような表現をします。で、小視帯の奥にあるのが網膜っていうところですね。これでいうとオレンジの部分、かなり広い部分ですね。だから目の大きい部分を占めているのが網膜っていう、網膜剥離というのを聞いたことあるかもしれないですね。カメラでいうとフィルムに相当する部分ってよく表現してますね。ただカメラと違うのはフィルムと違ってこう入れ替えできない、ずっと1個使うしかないんです。でその奥に視神経、神経がついてます。この神経からこう集めた光の信号を脳に伝えていくって感じですね。で脳で物を見ているんですね。人間というのは最終的に脳で物を見ている。長いのでもう一回整理しましょう。表面は角膜、黒目、いわゆる透明な部分ですね。で結膜という白目、そして胸膜というその内側がちょっと硬いところですね。で横から見ると角膜のちょっと奥にあるのが水晶体っていうやつになります。水晶体、水晶、透明なやつですね。でまあ透明なところのちょっと前にあるいわゆる虹彩っていうのがあって、それによって瞳孔という瞳を開いたり閉じたりするところがある。で、ガラス体、小視体っていうところがあって、網膜があると。でもって神経がある。じゃあ目を物を見てるときどうしてるかっていうと、角膜から光が通って、まあ、瞳孔を通る。瞳孔っていうのはまあ穴なんで通るというか難しいですけど、水晶体っていうレンズでこれで光が集まってって、小視体も通るんですね。小視体はまあ透明なんで特に何も影響ないですけども、で網膜っていうところに当たります。で、神経を通って物を見るって感じです。でこの集まるど真ん中の網膜だけを特別に黄斑、黄色の斑って書くんですね。なんでわざわざ特別に言うかっていうと、ここが視力のかなり強い部分を担っているので、まあ、特別視してるんですね。でちょっと黄色い部分なんですよ。だから黄斑っていう表現をしてますけどね。光が集まって黄斑、まあ、網膜の中の黄斑というところに集まって、そこから神経を通って脳に行く。だから見えないって場合はこのどっかに異常があるってことなんですよ。ということで、だからこそ目の構造を知っておけば、どこの病気なのかとか、そういう説明が分かりやすいので、今日は目の病気構造ということをお話ししました。